はい、ピースクです。パワープルアプリやっていきたいと思います。ということで、明日からですね、ついにミックスの、コラボやってくるということで、はい、いろいろ見ていきたいと思います。はい、でですね、まあ、名場面はやるそうです。はい、いつのやつ、これストーリーやるのかな。あ、でトーマの新しい絵があるということは、報酬が誰なんすかね。まあ3人一応発表はされてるんですけど、ちょっとこの辺どうなるのかはまあ気になるところですよね。まあ名場面、まあ今んとこイベントはなんかおとなしめな感じではあるので、まあ第2弾とかもあんのかな。はい、でまあイベキャラとかを、はい、ちょっと見ていきたいと思います。はい、で、まあ、まずが相棒枠の、大山さんですね。大山はるかちゃん、はい、花澤さんの担当してる役でございます。はいで監督の、あれ、そうだよね、監督の娘で、まあ新体操でもそんなやってないんだよね。うん、まあ、今はなんかマネージャーみたいな感じで、はい、そうちゃんが好きで、ではるかちゃんはトーマの方がちょっと気になってそうな雰囲気はなきにしもあらずなんですけど、ちょっとその辺ね、あんま恋愛的な感じにはね、まだ全然なってないような、はい、感じですね、という、はい、キャラでございます。はい、どうなんでしょうって感じです。はいそこはまあいいか。はい、で守備上下補給で、まあ野手なんですよね。で野手で、海岸が3回でって感じなので、もしかしたらサポートで入れて、まあ回復とかもできると思うので、サポートで入れて、まあ体操だよね、多分競技大筒で、まあサポート要員で、まあちょっとサイリさんみたいな感じで活躍する可能性はあるのかなというような、はい、キャラになっております。はい、で続いて赤井くんですね。で赤井くんはまあ旧住子の今健常高校って名前変わってんですけど、まあ、ユニフォームはなんかほぼほぼ近いかな、新田くんの時とほぼほぼ同じような感じであるんですけど、はい、で赤井くんですね。まあ新田くん同様、まあ右のスラッガーだったのが左のスラッガーになってるみたいな感じかな。あれ、新田くんって右だよね、そう覚えてないけど、はい、っていう感じです。はい、で赤井くんは弟がいて、弟は明星の方に、在学しているという、はい、センター守ってるのかな、はい、感じになってます。はい、いつか出るのかな。で健丈がまあ今んとこライバル校でやっぱ最強高校みたいな感じに位置づけになってるっていう、はい、高校でございます。はい、まあアニメはまだか、アニメはまあこの後出てくるかなっていう感じです。はい、まあホームランバッターですね、シンプルに、はい、って感じになってます。はい、で決勝だと不動の4番、はい、でパワーと走塁上限で、どうなんでしょうね、まあ、前部が多めっぽいので、まあまたエリートが呼びやすくはなんのかな、デッキの組み合わせ的に、はい、って感じです。はい、でそうちゃんの別場が来てます。はい、明星総一郎、前は明星じゃなかったみたいな感じなのかな。はい、で筋力肩になってて、まあエビルの時はねめちゃめちゃ重宝してめっちゃ強かったキャラなので、まあ今回も、活躍してくれるんじゃないかなというような、はい、感じにはなってるのか分かりませんけどって感じでございます。はい、てかそうちゃんこんな顔だったっけそうちゃんの顔こんな感じだったっけっていう感じであるんですけど、はい、で、敵室だとアーティストですね。はい、またはストライク送球って感じなので、まあアーティスト虹にできる大筒キャラですね。まあ七井くん以外に、まあやっと来てくれたみたいな感じなのかな。で守備上限多いかな、いやそういうわけではないか、あ、まあでもはるかちゃんサポートで入れて、総一郎とか入れたら、守備上限がだいぶ上がってくる感じになると思うので、っていう育成かなのかな、知らんけどって感じになるのかな、知らんけどって感じになってます。はい、でデッキ、あ、俺今このデッキでやってて、まあ、ちょっと他の人と違うのかな、他の人、あれ、こっちじゃないわ、
他の人はこっちかな。はい、これがまあ主のデッキがちになってるのかなってとこなんですけど、俺45なんだよね。石屋田ちゃん、ライチちゃんが6なので686みたいな感じで、まあ守備上限もりもりしてって感じなのかな。まあマイベゼ、まあここのなんか鬼滅キャラが入れ替わるたりするのか、まあちょっとわかんないんですけど、まあ、今回野手が、ほとんどなので、まあ、もしかしたら第2弾でトーマーと、まあ、西村がね、西村の方が今アニメのとこちょうど、ぶつかってって結構出てたので、そっちの方がなんつったらいいの、赤井くんよりなんか出番ありそうだったなって感じするんですけど、はい、まあコラボっていうか、まあ、強化の合わせてトーマと西村くんがまた後で来るのか、まあこれ今回これミックスこれだけで終わっちゃって、もう一個呪術もねアニメが今絶賛やってる感じなので、もう一回、まあダイヤのエースとか意外と短く終わっちゃったりとかしてるので、ちょっとまたコラボみたいな感じの可能性もまあなきにしもあらずなのかなっていう、はい、感じですよ。ミックス来るから、まあ呪術来ないんじゃねえとはちょっと言い切れないような感じはあるんですけど、まあ第2弾でまあトーマとか来て、まあなんだかんだ1ヶ月やるとかね。これ期間書いてないよね。いつまでとか書いてないよね。いつまで、そうだね、書いてないので、ちょっとまあその辺は油断できないなっていう、はい、感じにはなってますけど、うん。まあ、足立さん作品大好きで、まあ、久しぶりに、まあ、ほんとエビル以来なので、うん、結構楽しみに、はい、していきたいと思います。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と、動画の方よろしくお願いします。じゃあ、ピースの一日をお過ごしください。バイバイ。